第2試合3分5ラウンドを行います。赤コーナー188センチ、106キログラム、リングスブルガリア、シビレン・ルシロフ。青コーナー185センチ、97キログラム、リングスグルジア、ゲオルギー・カンダラキさあ今日の第2試合はリングスラウンドルールによって行われます。こちらがシビレン・ルーシノフ、リングスではこれが3戦目になります。そしてカンダラッキー、こちらはもうおなじみです。しばらく離れていましたがこれが9戦目です。両者とも今10オンスのグローブをつけているところです。さあこの試合ですけども、両者とも熊子さん、はい、ボクサーということで。そうですね、一応リングスラウンドルールとなってますけども、はい、ボクサーとしての意地があるでしょうからね、やっぱりパンチの勝負になるでしょうね。パンチテクニックの勝負ですね。これアマチュアのレベルではもう最高峰の2人と言っていいでしょうからね。はい、まあ、その通りですね、はい、ファンの方はちょっと分かりづらいかもしれないですけども、はい、ボクシングファンとかですね、ボクシング詳しい人が見ると非常に興味ある方だと思うんですよ、はい。カンダラッキーは世界選手権入賞したこともあります。一方のルーシノフは先ほども言いましたがバルセロナオリンピック銅メダリスト。それから稲垣さん、はい、このルーシノフの方はリリックポートね、そうですね、ヘビー級チャンピオンとかつてのチャンピオンでやったこともあるそうですね、はい、アマチュア時代のボートですね、はい、85年にハンガリーで行われた国際大会で、対戦しまして、それでボーに勝ってるんですね。らしいですね、はい、それから今もう注目の的になっていますがマイク・タイソンともねやったことがあると。そうですね、それ84年か85年頃だったと思うんですが、はい、フィンランドでのですねアマチュア大会でタイソンとやりまして、はい、この時はタイソンには負けてるんですけど、ね、なるほど。という両者、ルーシノフが31歳、そしてカンダラッキーが21歳、10歳の開きがあります。そしてまあこれはボクシングの試合と言っていいかと思うんですが、両者の間に体重差、ウエイトですね、9キロルーシロフが上回ってるんですね、はい、これどう思いますか、マクボさん。パンチだけの勝負になりますとですね、はい、やはり体重が、9キロ違いますと、圧倒的にルーシロフ有利と言えるんじゃないですかね、ただ2人ともアマチュアで鳴らしたボクサーですから、はい、そのノックアウトを狙ったかどうか分からないですね、はい、アマチュアってのはそのノックアウトよりもやはりポイントを狙うスタイルですから。そうですね、はい、今第1ラウンドがスタートしました。3分5ラウンドルールです。赤のトランクスがゲオルギー・カンダラッキー、白のトランクスがシビレン・ルーシノフ。ミロボディブローです。カンダラッキー、カンダラッキーはこのリングスにおいては5勝3敗です。一方ルーシノフは銅メダリストではありますが、このリングススタイルでは0勝2敗。今大会参戦しているピーター・ウラに KO 負け、それからボブ・スライバーにも KO 負けを喫していますルーシノフ。高いガードを見せていますカンダラッキー、下間に左を出しますルーシノフ。カンダラッキー今日スピードありますね、ありますね、速い連打を見せますカンダラッキー。さすがに両者ともアマチュアボクシングその最高峰についた輝かしい戦績を持っているだけに、ガードはさすがに熊本さん高いですね。そうですね、さらにはやはりカンダラッキーの体重差を考慮して、ガードが硬いですね、はい、さあそしてこれは紛れもないリングスルールですので、もちろんグラウンドはあるわけです。まあ勝とうと思ったらこのスタイルに精通しているのはどちらかといったらカンダラッキーの方でしょうからね。そうですね、グラウンドに入れば、ポイントは取れるでしょう。リングスラウンドルールは5ラウンド行いまして、その失ったロストポイントを比べます。少ない方がもちろん勝ちというわけですが、ただまあ両者ともですね、はい、アマチュアボクシング時代にカンダラッキーは91キロ級 です、はい、ルーシノフは91キロ超級でですね、もともとクラスが違うわけですね。クラスが違って、それでもお互いに注目してた相手なんで、ボクサー出身としてのですねプライドをかけて今日は拳だけで勝負するんじゃないかと思うんですけどね。なるほど、硬いですね、カンダラッキーのガードがですね、第1ラウンド残り1分を切っています。ミロボディブロー、